私思うんだけど、結局人ってさ、美味しいご飯が食べたくない？どこに行ってもなんか納得できるご飯を食べたら幸せじゃないって私は思うから、ご飯はちゃんとしたい。はあ、やるわよ。おかしくない？あんたこれナムルじゃなくてごまあえみたいになっちゃったじゃん。メインごま。でも美味しい。お酒。どういう星ですかその。ちょっとあっち向いてやってよ。できた。こっちどこに見たら合ってんの？やっぱこれ今日の主食。もやしだけ。50円ぐらいで。いかん？でこれをここに引くわけですよ、一つずつ。そうするとさ、キャンプでみんながバタバタしててさ、フィンガーフード的に食べれるでしょ。確かに。これできた。テールスープだ。テールがテールすぎない。どうなってる？私今人生で一番幸せかもしれない。美味しい？よかった。明日は豚汁だよ。